はい、どうも関西クラクラクラブのコミです。さて本日はね、クラン対戦リーグから1本、タウンホール12の動画を、お届けしたいというふうに思うんですけども、今回はね、もうテンプレ配置の攻略ですね、を、主題にちょっと見てもらいたいというふうに思ってまして、で、こちら、カインさんがね、攻めてくれた、村になります。どうでしょうね、結構これいろんなとこで皆さんご覧になりませんかね。よくよく見る配置かなというふうに思うんですけども、まあ、今回は真っ空でも陸でも取れると思うんですが、まあ、特に、ホグライダー陸ですね、に偏った、動画になるかと思うんですが、非常に安定しますんでね、ぜひ見てもらいたいというふうに思います。で、まずカインさんのこの戦術、クイヒーホグですね、まずは9時方面から、ね、きっちりクイヒーを、イーグル方まで届かしていって、で、ホグライダーを回していくと。で、まあ、攻めながらね、ちょっと解説をすると、ここはクイヒーできっちり潰していきますね。ここの壁開け、これ非常にお見事ですね。これによってクイーンが中に入っていくっていう、この、クイーンの歩き方はね、ぜひぜひこの配信見たときには、まあ、テンプレートとして参考にしていいと思いますね。素晴らしい判断です。で、もう一個、ロックボマーでこっち側からぐるっとこう回してね、この区画を潰していきます。この、密集帯ですね、施設の。そうすることによって、4時方面から17時方面にホグライダーを一直線にこう回していくと。まあ、いうのがこの攻め方の、まあ、大雑把なプランニングですね。で、お話ししているうちにもうクイヒーが9時側の区画を削って、で L 字型がほぼ出来上がってますよね。その L 字をさらに、しっかりとホグが回せる格好にするために、この、6時側っていうのもボマープラス中に入っているバルキリで殲滅と。で、ここからホグライダーを一気に回していきます。まあ、パーセント計算をやっていたかどうかわかんないんですけど、今 49% ですよね。これが 50% になると自然とギガテスラが起動するので、ホグライダーは攻撃のターゲットとしてね、防衛止水に、様変わりしたギガテスラをこうターゲッティングしますから、まあ、それもあってしっかり星2がこう取れてますよね。まあ、強いて言うなれば、まあ、ギガテスラ側から攻めるっていうのは、まあ、こういうリーグ戦みたいな一発勝負の場合にはちょびっとまあリスキーではありますね。あるんですけども、まあ、そのもしも何かあった場合の、まあ、特にクイヒーね、何かあった場合のリカバリープランも準備しているだとか、あとはまあまあほぼほぼ、今は全開取らなきゃね、負けてしまうよっていう、もう全開必須の状態っていう場合には、こういうリスクを取ってでもね、しっかり全開が狙いやすい攻め方をするっていう手はありますので、これはね、別に必ず間違っているというわけでもないと思いますし、あともう一個、普通のクラン対戦の場合にはね、特にこういう攻め方っていうのは、まあ、全開を、ね、狙う上でどうしても必要になってきますんでね、イーグル方から入っていく考え方、ぜひね参考にしてもらえたらというふうに思います。で、もう一個、ちょっと見ていってほしいのが、今度は星2を確実に取ろうとした、この私の攻めですね。配置は、先ほどカインさんが攻めてくれた配置とも同じですんでね、アプローチの仕方だけが違うんですけども、さっきカインさんが攻めた方法っていうのは、こっち側ですね。こういう風に言って、ここにあるこのイーグル砲、こいつを早めに処理して、ユニットがね、こういうのイーグル砲に打たれ続ける状態っていうのを避けたことによって、全開をより取りやすくしたっていう考え方ですね。で、一方で私は、初見で星にはちょっと確保したいなと思ったんで、こっちからこうね、入れていきます。まあ、ユニット見てもらって分かる通り、アイスゴーレムだったり、ボーラーだったりヒーローっていうのをこのね、今矢印書いてるとこから突っ込ましていくっていう格好ですね。サイドカット用にライドラも使ってます。で、そうすることによって、ここの区画っていうのかな、この辺をきっちり、アイゴレプラス、ヒーロー、ボーラーで潰していって、こういう格好でね、ホグライダーを回していくと。まあ、そんなようなプランニングになっております。ちょっとね、まずは、攻めを見てもらいたいというふうに思うんですけども、まず、まあ、カットはね、なるべく、サイドカット、なるべくね、少ないユニットでやった方が、まあいいですよね。ここはウィザード1体で、この金庫、カットすれば、時計回りにね、ボーラとかが流れる心配は多少減りますんで、まあ、それをやっているっていう格好ですね。で、12時方面に、この反時計回りに流れちゃう
リスクっていうのはもうライドラを使ってきっちり潰しておくべきかなと思って、ここはライドラで入念にねカットをしました。まあいうこともあってしっかりね、アイゴリだったりバスター、あとボーラーヒーローがこの壁の中にこう今入っていってるのが分かりますね。でこうなってくると、まあ大体、入りは成功かなというところですね。で、このタイミングでジャンプをこの中央の、向かえるようにこう打って、そこにユニットをこう流していきますね。まあ、当然、ギガテスラと防衛軍、あと相手のアチャクイとも勝ち合いますんで、この辺はもう呪文だったり、トーム、あとはまあヒーローのスキルっていうのをねふんだんに使っていきます。で、ここね、ホグライダー、まずこちら側に、多めに出していって、なるべく、ダマになってね進んでいくように心がけてますね。で、先打ちでヒールを打っておいたんですが、こうちょっとばらけやすいんですよ、ポイント的に。なんでホグライダーこっちからもこう出すことによって、全体がここの辺にね集合するように、まあ、あのホグライダーを流してます。まあ、サージカルホグと言われるような形ですね。でそうすることによってホグライダーが今打ったヒーリングの枠の中になるべく多くね入るようにしているという格好ですね。ここまではね本当に思惑通りでしたね。あのかなり私の攻めっていうのも前回まあほぼ確実かなと思ったんですが、最後このヒーリングをちょっとね欲張って奥側に打ち付けたせいで、あのボムタワーと巨爆にねだいぶホグがやられて、あの今ホグがね頑張っているこの深くもう相当ギリギリで破壊して、まあまあなんとか全開にいたっちゅう感じでしたね。あのこういうね、かっこつけて欲張るようなあの呪文の使い方はぜひ皆さんやらない方がいいと思いますんで、真似しないでもらいたいですけども、私はやってしまってね、まあ全開取れたからまあ良かったかなと、まあ、そんなような感じでしたね。危うかったです。ただまあまとめると、本日の動画で言いたかったのは、このテンプレ配置、あのホグライダーをね松方攻めがすごく刺さりますよという点と、あと、イーグルホークの区画から、まあ、9時側ですねから入っていっても、あと星2を確実に取ろうとして3時側ギガテスラ側から入っていっても、まあ、どちらでもこうプランニングができますんでね、まあ、自分の技術と、置かれている、まあ、クーランの状況、まあ、リスクをどこまで取れるかっていうやつですね。この辺っていうのもよくその加味しながら、どういう、ね、攻め方で攻めるか、決めた上でね、まあ、その攻め方の参考として、本日の動画もね、ぜひ、ご参考にしながら、攻めてもらえたら嬉しいなというふうに思います。はい、というところでね、本日は失礼いたしますが、よろしければグッドボタン、チャンネル登録、そして今後もご視聴どうぞよろしくお願いいたします。では本日はこの辺りで失礼いたします。バイバイ。